ミサイル発射という暴挙を受けて、トランプ大統領と緊急の電話会談を行いました。約40分間、今回の北朝鮮のミサイル発射に対する分析、認識、そして我々が取るべき対応について突っ込んだ議論を行いました。日米の立場は完全に一致をしております。今回の北朝鮮のミサイル発射はこれまでにない重大で深刻な脅威であると、であるから直ちに国連において緊急会合を開催をし、北朝鮮に対して圧力をさらに強化をしていく、圧力を強めていくということで、日米は完全に一致をいたしました。そして同時にトランプ大統領からは、米国は同盟国である日本と 100% 共にあると、日本防衛に対するコミットメント、力強いコミットメントもありました。今後も強固なこの日米同盟のもと、しっかりと国民の生命と財産を守るために全力を尽くしていきたいと思いますし、また米国、韓国、日米韓で協力をし、また中国、ロシアや国際社会にも働きかけを行いながら、北朝鮮に強い圧力をかけ、彼らの政策を変えなければならないと、こう考えています。